んにちは、みのチャンネルのみのわです。ご視聴ありがとうございます。ちょっと山ん中走ってるんで暗いんですけど、うん、見えますかね。顔映ってないかもしれない、真っ暗、はい、ちょっと今明るいところに行きますよ。はい、ちょっと明るくなったから、はい、今日はですね、自家用車ポルシェのマカンで来ております。はい、ということは自宅からまあそんな遠くはないということなんですが、はい、今日はミノログで旅館に行ってみたいと思いますが、全くこんなところには来たことがない場所、初めてだね。初めてだし、おそらく見ている人もそんなところへ行こうと思わないだろう。はい、実は埼玉県の秩父にあります長瀞、これは皆さんご存知だと思いますが、長瀞っていうところに今行ってきました。はい、車で約30分走って県境、群馬県ですね、群馬県に入ってすぐの場所、湖があります、神奈湖っていう神奈湖、神奈湖沿いに、あるお宿、今日そこに行こうと思います。はい、お宿の名前は茜彩り庵、あーかな、山水、はい、って読むのかな、読み方わかんない、漢字しか書いてなかったから、分かんなかったけど、まあ、山水っていうところにですね、今日は行ってみようと。なぜだかですね、一休 .com でもすごい点が高いの。あ、そうなの？そうなの、そうなの。まあ、すごいっていうほどでもないんだけど、うん、でも 4.7 ぐらいあるから。あ、それすごいよ。ねえ、うん、あ、ちょっと見て、ダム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 、すごいすごいダム。おー、見えたかな？ちょっとちっちゃかったかも。桜が今出てきますよ。これね、今桜満開なの。桜満開、ダムからの桜。すごい。わー、綺麗、見て。あ、着きました。ここですかね。着きましたね。あ、これですね。これですかね。え、これそう、うん、どうだろう、書いてある、はい、山水って書いてます。やった、書いてありますね。まあ、実はですね、こういう何もない観光地でもないこういうところに来た理由としましては、ちょっと群馬県に用事があったから来たんですけど、まず寄らないちょっと旅館に来てみましょう。うん、綺麗だね。ちゃんと掃除はされていていい感じだけど、そういう感じなんですね。はい、どうもこんにちは。そうだね、うん、綺麗綺麗。よし、はい、嬉しいね。うん、嬉しい。ケーキ、何これ、シフォンケーキ、シフォンかチーズケーキ、シフォンかチーズか、はい、ちょっといただきましょう。はい、ということで、お部屋、玄関からの、和室が12畳ぐらいのね、で、向こうに、普通は湖、湖って言わないのこれ、湖か、湖にしてはですね、実を言うと30メーターぐらい水が引いてしまってるそうです。で、ここにはダムがあって、火力発電で随分使ってしまったということ。去年の秋一回も台風が来なかったのでね、雨水だけではいっぱいならないんだと。雪も降らないんで全然水が足りないっていうことを言ってました。ここは 農業用水道、飲み水もここを使うっていうことらしいので、生活用水全部ここ使ってたらほんの減っちゃったって感じ。でもすごいね、あの木の根元まで、ねね、普段水がとおっしゃってたんで、ちょっと私たちが今びっくりしたのはですね、なんと部屋に風呂がついてないんです。貸切風呂が2箇所、はい、はい、で、貸切風呂ですからね、あの2箇所ともこれ撮影できるというふうに思いますけど、部屋にお風呂がないっていうのはちょっと辛い ね、うん、そうね。で、ご飯前に1箇所行きます。で、ご飯後に1箇所行こう、はい、明日の朝も行こう、
という感じでお風呂をちょっと見てみましょうね。さあ浴衣は選べました、タオル等も全部ですねこの中に入っていますが、残念なのはまあ洗面所トイレしかないんで洗面所もこんな感じですよ。ちょっと古い感じ、めちゃくちゃ古いなねえ。なんで評価が高いんだろうか分かんない。ご飯が本当にめちゃくちゃ美味しいのかなねえ。冷蔵庫飲み物は52って言ってたけど何が入ってるんでしょう。よいしょ、おービール、コーヒー牛乳、コーヒー牛乳、ちょっと暗くてすいません、読みます。コーヒー牛乳とお茶と、ジュースと水とビール1本スーパードライっていう感じですね。はい、いやここ上はあっつくんだ、お茶だよね、コーヒーはないんだろうな、ね、お茶ですね。コーヒー飲みたいんだよな、コーヒーがない、コーヒー牛乳で我慢しろって感じ。あ、そうね、そういうことか。いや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 、一体何がいいのか全然わからないぞこれはちょっと不思議な宿に来てしまいました。よいしょ、こっちが大宴会場、うん、あ、でも部屋みたいになってるね、普通客室だった感じだな。さあこちらに、貸し切り風呂があるんでしょうか、こちらにあるんでしょうか。失礼します。あ、素敵、わー広い、何これ、あらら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 、桜の花の、あらららららら、あ、めちゃくちゃ素敵じゃんこれ、あ、なるほど、天上がったね、これは天が上がりましたね、わあ、すごいね、わあ、素敵だね、うわあ、桜ですよ、おわあ、なるほど。あ、珍しくない、こっちにシャワーがあるって、シャワーはこっちにあってここに、うわぁ、これちょっと開けちゃう、虫、あ、虫入ってこないね、うわ気持ちいいね、うわこれはいいや、これはなるほど、これは1時間入れますね、あ、そういうことか、なるほどね、このまたこの作り雰囲気いいね、うん、素敵、うん、いやびっくり、こっちでも休めるし、そうね、広いね、広い広い、この休憩所広いところ、ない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 、これ珍しいね、うん、タオルも何もかも全部ありますから、うわぁ、ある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 、はい、ちょっと今日はこんな感じ、うん、逆光です、はい、いやちょっと今日は天気が良くないので、まだ夕方なんだけどね、ちょっと暗くなってきちゃったから、桜が白いのがちょっと見えないかな、いや本当に花見風呂っていう、こういう桜を見ながら露天半露天に入るっていうのはあんまり経験がないことですね、うん、いやいいね、いいね、最高です、うん、ここが全部こういう形で部屋になってんだ、あーいいね、素敵素敵、ありがとうございます、これ素敵素敵、ほら部屋見て見て、あ、いいね、うん、このお椅子の席ゆっくりできるんだ、うん、これ多分逆だと思われてるね、うん、まあそうですね、はい、ということでさあ、いいね、いいね、まだ明るいね、6時です、うん、今、はい、はい、これは多分一休で予約したダイヤモンドサービスかな、多分そうだよね、ダイヤモンドはいつもロビスサービスだね、そうだね、日本酒の飲み比べが来ております、
しみです。でメニューはないですね、ここはね。確かに、はい、これイワナだってやっぱりいいね、イワナ、いいね、うん、こんな感じでスタートです。いただきます。花見は素敵だね、ね、季節が、あー、いいね。あ、うん、のあ、こちらね、こちらね、こっちね、なるほど。食べ終わったら桜吹雪になってる。うーん、なんかね、うん、さあ、お刺身です、お作りですというふうに言っていましたが、なんと鳥だそうです。赤城、ね、ね、赤城さん、赤城鳥のお作り、ちょっと焼いてはいるんだね、少しね、表面だけ ね、うん、ね、皮目を取ったのね、皮目を取ってね。なんかもうタレもありますから全部混ぜて食べてって言ってたけど、薬味も一緒に、じゃあ食べてみましょう。どうだろう、いただき、うん、まあ半生の鶏肉だけど癖はないし、ほらこんなに、こんなに癖はないし、うん、美味しいね。うん、美味しい。いいね、なんか。うん。え、いちご？いちごの次第になります。で、手前の四角いものが、うん、鶏のですね、肝を寄せたものです。あとですね、ふきを煮まして、あの、鰹節の粉でまぶしたものと、信州サーモンの結びと焼きと言いまして、結びとというね、美味しいお刺身とお出汁をつけながら焼いてございます。あと、ふきのとを揚げまして、上にあのクリームチーズです。はい、いただきます。はい、次はお口直しって言ってたけど、アスパラ豆腐初めてだね。そうだね、お肉の前のアスパラ豆腐、はい、肉きました、メインです。英語の上州和牛、はい、ね、美味しそうだね、美味しそう、うん、このなんかお野菜も美味しそうよね。野菜もね、焼いていい感じでね、うん、さあ、あ、ちゃんと温かい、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 あ、素晴らしい。皆さんに報告があります。はい、はい、ここのお宿、なんと 44,970円という、安い、2人で1人 22,000円、あの貸切風呂がついてて、もう一つまであるでしょ。で、お料理結構美味しいよね。44,000円だよ、すごい高コスパかもしれないよ。そうですね、これも美味しそう。ちょっと召し上がってください。食べます、はい、まずはわさび塩ですよね。これはわさび塩でしょうね、はい、結晶がお肉の味が一番わかりますから、はい、長いね。硬い。硬い。味は美味しい。はい。味はめちゃくちゃうまいんだけど、今硬いっていうか筋張ってるというか歯ごたえがあるっていう、いい、いい言い方。ああ、肉質がそうなのかな。うんうん。ちょっと想像と違った噛み応え。うん。うん。でも味は美味しい。いいね。さあ、イワナの。何虫？イワナのね、なんとか虫って言ってなかった今。言ってたっけ？うん、言ってたね。でもすごくごま油のいい香りがする。ごま油ね、ほんとだね。ちょっと食べ、うん、じゃあ食べてみて感想を。難しい料理を出してしまいましたでも美味しいよ、美味しい、うんうん、さあ、変わった酢の物が来ました。トマトと人参のドレッシング、下の、そうか、下のこれは人参か、はい、うん、ちょっといい酢の物です。味噌風味、炊き込み、まあ豚は味噌に合うからね、うん、
ね、これ面白い、珍しいね、はい、いただきましょう。はい、はい、お願いします。はい、どうですか、どうですか。釜炊きですね。釜炊きですよ。固めなんだけど、うん、お米にちゃんと水分が残ってて、うん、すごく美味しい。すごく美味しい、うん、やっぱり釜ですね。水豚が来ました。なんか、とっちゃ投げ汁って言ってた。とっちゃ投げ、とっちゃ投げ、とっちゃ投げ、とっちゃ投げ汁ですね。はい、はい、で、何が水豚って言って、小麦粉ですね、これですよ。もう若い方は知ってるかな。とっちゃ投げして、ね、この入れるのよね、お汁に入れていくわけですよ。そうすると固まるわけですね、こうね。もちもちしてて美味しいのよね。そうなんだよね、はい、お出汁美味しいでしょ。野菜の出汁がすごい、甘みがなんか全部出て凝縮されてるよね、このお出汁。これ見たか。あ、本当だ。お揚げ。あ、いいね。あれですね。豚味噌。うん。豚味噌。なんかお味噌のお出汁で炊いてるっておっしゃったね。あ、美味しい顔してる。これだけで完結してるね。あ、そう。さあ、最後のデザートです。デザートもちゃんと作ってるね、うん、ほうじ茶プリン、うん、焼きほうじ茶プリンって言ったかな、はい、とアイスクリームと蜂蜜のアイスクリーム、蜂蜜だった、そうだ、アカシアの蜂蜜の群馬県産のイチゴ、弥生姫、まあよく覚えてるね、はい、はい、おはようございます。今日はちょっと天気雨模様で、目の前の湖に霧がかっています。ちょっと幻想的。ここはもう一箇所の貸切風呂です。家族だったら4人ぐらい入れるでしょうか。この宿ですね、群馬県の藤岡市にあります。山水、たった5部屋しかありません。どうやら建物を見るとですね、もっと10部屋とか15部屋とかあるようですけど、もう5部屋に限定して営業しているような気がします。正しいですね。まあ実を言うと、部屋にお風呂がついていない、せんべい布団、室内のちょっと古さ、まあいろいろこういうところはあるんですが、何よりですね、安い。4万円前後でここに宿泊してですね、まあ、1人2万円ですよ。そして、まあ、この貸切風呂2つ2箇所ですね、何回か入ることができます。昨日の夜は私たちが出る時間に他のお客様が入る時間とぴったりの時間だったので、お互いにちょっと気まずい雰囲気でした。やはりですね、ちょっと次のお客さんが来る間インターバル開けて、掃除までとはいきませんが、スタッフが入ってですね、何かチェックする5分10分の時間を置いた方がいいなというふうに思いました。この、お風呂2箇所をですね、使って美味しいご飯を食べる、金額は1人2万円これはありではないでしょうか。ちょっとお安くリーズナブルに、泊まってみたいなという方はおすすめです。さあ、朝ごはんですね。今ここは5階ロビーが4階、ご飯食べるとこも4階。ガラスかわいいね、これね。ステンドガラスじゃないんだろうけどね。ふうふう、もう準備万端。いや、美味しそうだよ。ちょっと、美味しそう。なんかインディアのちょこちょこご飯ね、おかずが細かい。床暖だ。裸足だから分かるけど、床暖。今日はびっくりしましたね。お外が真っ白で、ね、真っ白でしたね。あ、こういう霧はあんまりないんですか。ないです。私もあ、そうですか。どうしちゃったんだろうと。すごいね。よく
かったよね、うん、全然ありだよね、うん、こちら米麹の甘酒を投入とイチゴが入りましたお飲み物です。へえ、赤いこの丸い器なんですけど、はい、手作りのお豆腐です。あ、上にフリーズドライのお醤油ってありますので、はい、召し上がってみて薄用でしたらお醤油足してください、はい、こちらは、ね、納豆の薬味となっております。はい、いやー待ってた、来たって香り、あ、本当だ、すんごいご飯の匂いですね。こちら群馬県の月茜という米でございます。そうですか、そんなにないかもしれませんよ。こちらは何ですか、これは。よいしょ、牛すじのね、はい、あのお野菜との煮込みになっております。あ、いいね、はい、はい、納豆、はい、ほら、いろんな豆が、あーすごいすごい、白とここほら豆が結構売ってたよね、うん、道の駅で豆が味噌なの、豆いろんな納豆ですね。美味しそうだね。うわーちょっとびっくり。朝ごはんも期待以上じゃないですか、はい、これこれこれっていう感じの朝ごはんね。いやーすいません、じゃあ美味しくいただきます。はい、群馬県藤岡市にあります、あかね彩り庵山水、勝手に名前つけてますけど、はい、彩り庵山水ですね、はい、はい、一泊しました、はい、評価してみたいと思います。はい、環境立地は環境いいね。いやめちゃくちゃいいよ、環境いいぞ。もうちょっとこれ先に移っちゃいますけど、環境はいいよね。え、このそうだね、湖こういう立地の湖畔の宿ってあんまり泊まったことないから 4.3 上げちゃおう。はい、はい、施設建物は、施設建物これはですね、さすがにあの料金体系からして今一つなところは多いのでギリギリかな、 3.6。 はい、でお食事は、お食事は良かったね、美味しかった。いわゆる10万円の宿と比べちゃダメよ、はい、ね、10万円未満の宿と比べたらトップクラスだと思うんだよね、味はね。あの味付けがものすごくお上手、うんうんうん、今朝食食べてきたんですけど、うん、心配してたほどではなく本当に美味しかった、うん、ね、全部美味しかったね。4.3 上げよう値段的には、はいはい、お風呂は、お風呂これは難しいな、部屋風呂がないのと大浴場がないのね、はい、初めての経験です。貸し切り風呂だけだけって初めてよ。普通部屋風呂さ、ユニットだったらあるのよ。ああ、そうね、部屋もついてないのって、ついてないのよ、珍しいかも。これは初めての経験で、で温泉でもないことを考えるといいのか悪いのかすっごい分かんない。で1泊2日で3回入ってたんで、はい、4.0、はい、はい、でサービスは、サービスこれはね、もう自然です、自然体またあれだよね、ちょっと地方の親戚のお家に来ました。もう別にさ、車が来てね、旅館の車が到着しましたとか、うん、誰も迎えに来るわけでもないし、うん、なんか過剰なサービスは全くないけど、めちゃくちゃ居心地がいい、なんかほっこりするサービスっていうの、おもてなしっていうのかな、サービスだよね、うん、で、まあなんて言ってもこの料金体系の割に44,590いくらだったんです、今回はね。これ2人ででしょ、2人で37,000円からっていう日もあるぐらいなので、はい、それで冷蔵庫の中からドリンク無料なんて、ね、ビールも無料とか考えると、はいはい、これサービスいいんじゃねえか、もしかすると。いや結構いいと思う、 4.2 ぐらいになるかもしれない、はいはい、じゃあ総合評価、総合評価は本当に5万円を切る宿としては4.2上げていいんじゃない、はい、ね、もう意義なしです、意義なしですか、はい、ということでこの宿は 4.2 とさせていただきます。いつもご視聴ありがとうございます。インスタも見てね。ここで告知があります。またですね、講演会依頼がありました。2024年7月の20日土曜日。めちゃくちゃ暑いと思うんですけど、もう梅雨明けしてるかな。前回、まあ、去年ですけども、ゼロフィールドさんっていう会社から依頼を受けたい、また、第2回目になります。今度はですね、私の、生涯収入100億円
の使い道ってまたすごいお題をいただいたんですけど、全部使ったわけじゃないですよ、もちろん全部使ったわけじゃないんですけど、使ったり使わなかったり、使って成功したり失敗したりみたいな話を聞きたいということで、依頼を受けました。どうやらですね、場所決まってないんですけど、7月20日13時開場で、14時午後2時ですね、開演で、場所が秋葉原周辺、この辺を予定しているそうです。詳しくはですね、概要欄からゼロフィールドさんのホームページまたは問い合わせ先に飛ぶようにしておきますので、そちらの方をご覧ください。はい、また今年もお会いしましょう。